左いるでしょ。ああ、右薄いんじゃないの。右薄いかも。残り3分。ストップ中断です。正面でそのままにし上がってください。どこ ?B 裏わかんねえ、見えねえ。 V 裏いるよまだ。あと何人いるかわかんない。あと2人ぐらいじゃないの。 B 裏 B 裏 B 裏オッケー。 V 裏はわかんない。あー出てきた。 D 裏いるよ。そろそろ移動するんじゃないの。ケンちゃん倒して。無理。残り2分。左どう ?D 右側。はい、焚き火タイム。